你使唔使影張相啊？你個車，你使唔使同？哇！哇，好厚啊！塞落去就知啦。等於食唔食啊？但係啲雪係好綿嗰啲嚟嘅。好似嗰啲咩嚟㗎？棉花糖咁樣，好似棉花糖咁樣啊！俾阿哥睇啊！朝早做運動啊！周圍都係雪。啲雪高過架車啊！真係有啲唔捨得走啊！你睇下呢啲魚塘結晒冰。嗱，呢啲河嗱行到呢度都仲係魚塘，結晒冰。中央線。嗰啲山又好靚，鏡頭睇唔到啊！嗰個山白雪雪嘅。每一個擘大眼都係咁靚嘅。係咯，一擘大眼靚到無比。阿妹俾辣嗰隻糖嚟食。哇！啲雪堆到咁鬼高喎，呢喺個馬路側邊。你睇呢邊成個好似人影到啲聖誕嗰啲，可唔可以啊？真係靚到。過咗芬蘭啦，而家。係咯，好似嗰啲正式聖誕老人嗰啲行哇！啲雪都你睇咁鬼高喎，堆到咁鬼高喎。呢度芬蘭嚟㗎，唔係日本嚟㗎。鬼靚。咁鬼高啲雪堆到。聖誕老人村啊！係咯，嗰度擺啲車度真係。個電話一日充電都唔夠。哇！真係咁靚，每日一擘大眼，哇咁靚！一有風雨即刻落嚟，而家冇。佢話恐怖啊！嗰啲雪啊，高過成間屋咁滯。出嚟啊！係咯，啲門口我諗佢都唔知點樣出嚟啊，埋咗佢成間半間屋喎。係嘛？差嘅咧，係咯，個門口都出唔到嚟啊！如果佢而家去咗旅行嘅話，翻嚟肯定入唔到去，即係出門幾日。都好多旅遊巴㗎喎，可能就嚟呢度睇雪景咯。可能有俾錢鏟雪服務咧。而家去緊你已經係有8號紅呢一片啊！
間船出邊。頭先就好好靚啊！出邊啊！進入美英市。哇！好勁喎！哇！最深係咪呢個啊？係啊！你有冇影到佢㗎？梗係有啊！係幾深？呢度係踩隻腳落去，係會俾佢住咗㗎。我喺度瞓覺啊！嗨，各位親戚，東莞親戚，你土豆啊喺呢度瞓覺啊！我幫你下，幫你一把。哇，好犀利喎！喂，犀利！啊呢個皮啊，羽絨皮啊，佢真係傻㗎。羽絨皮啊嗱，凍唔凍啊？哎呀，而家暫時唔凍，走㗎啦！啊，你睇幾高啊！呢啲雪啊，呢間屋啊埋咗一半啊，哦，好靚啊！而家又咁啱落咗雪喎，哇！點解咁靚啊？我哋呢啲南方人未見過雪。啊！原來呢度周圍有得嗰啲旅行團嗰啲人過嚟睇景啊，睇雪景啊。呢個停車場滿晒，嗰啲雪去到半腰。呢啲樹啊，總係雪啊，超靚。你睇下，背脊都總係雪啊！係啊！唉，咁鬼高喎！你睇，高過我啊！我而家喺隔離，差唔多高過我。準備開始。哇！大個問題係呢度有個生還者喎。哇！你又要整一陣間。好多好多，喂！哇！呢個雪，呢個羽絨皮啊！呢羽絨皮啊，好暖啊！好，唔得，但係好凍啊！好凍啊！條底起身啊！好凍啊！好凍啊！上唔喐喎，你幫佢鏟雪喎。都唔係 Sir 嘅，上唔到落去啊！冇可能得咯。你喺度鏟雪啊？爬翻上嚟啦！你喺度，話咗唔得㗎啦。你變咗喺度鏟雪。你影佢啊！影咗啦，喺度爬上嚟啊！會唔會跣啊？唔跣一啲都唔跣，黐線嘅。小土豆真係小土豆啊！跣唔到。呢個美英清池，直情見唔到啊！嗰個河邊啊，見唔到啊！行揸咗成個幾兩個鐘頭，淨係睇到白雪雪雪面，水啊下邊都睇唔到。美英清池
白雪雪一片，不過好靚。嗱，呢度好多旅行團嚟啊！揸到成個幾鐘頭，車嚟呢度美英清池，你一滴水都睇唔到，結晒冰，總係雪面啊！你睇，嗰度仲有少少嘅，仲有少少見到水面嘅，係咁多。結晒冰，不過超靚，出名嘅清池啊，白雪雪，睇唔到，又落雪啦。呢啲雪仲高過我。而家落緊大雪啦！你睇下嗰啲雪積到上停，仲高過停車場唔係仲高過私家車嗰啲面。啊！而家落緊雪啦，你睇下啲車後邊嗰啲雪積到上高過停車，高過嗰啲車嗰啲面啊！係啊，呢啲車嗰啲雪高過呢個停車場，犀利啊！你睇人哋瞓喺度。哇！啲雪堆到成座山啊！好高啊！會唔會冧雪落嚟咧？好靚，落緊雪。睇下啲雪落去，會唔會冧落嚟咧？啲車總係雪落到，擺一陣間啫喎。幾高幾厚？哇，好靚！哇！又跣胎啊啲車，好多人。你睇下呢條橋呢度，總係旅行團，為咗睇咗個瀑布都唔知有冇添啊！大雪啦！好犀利！呢條橋啊，影唔到啊！嗱，呢條橋啊，超大雪啊，人又多啊，旅行團啊，大雪啊！呢條橋呢啦，積雪積到橋面啊！哇！哇！
哇！好靚啊！哦，睇到個瀑布啦！揸幾個鐘頭，超大雪。哦，揸幾個鐘頭睇到個瀑布啊！哇，好遠喎！哇，咁大雪得佢都仲係有水啊！總係喺啲人睇到影嘅。呢條橋都睇唔到。好大雪，我隻手有風。呢個瀑布，超大雪，哇，好靚！爹哋，你影啊，一齊嚟啊！哇，好靚！你睇呢度呢條橋，一陣行一行呢條橋呢度，你話呢條橋，哦，總嘅雪啊！好多人啊！好靚！玩傻咗啊！君華你，小君華你想玩傻咗。又嚟一個景點啊！呢度啊，淨係睇屋噶喎。你睇呢架車，連車牌都睇唔到啊！我哋租咗呢架車，犀利啊！呢度原來一個車站嚟㗎喎，咁細㗎，原來呢個係車站啊！哇！想行過去都行唔到啊！啲積雪啊，你睇下啲路軌都睇唔到啊！火車軌都睇唔到啊！你睇下。又落雪。嗱，爹哋，你幫我影啊！雪踩咗半。咩聲咧？係咪部機壞咗咧？
係咪凍到佢嘅咁聲啊？買支俾你。不過你呢個屌，咁加熱版係有少啊，都一寒就加熱。部機入面做嘅啫。一日吹到咁。Hello。又一個景點，冇乜人。3點幾啦，天黑啦。呢度佢又話一個景點啊。冇人啊！而家又落雪。成條路啊，嗱呢條馬路啊，冇人，直情都睇唔到馬路。Boleh kat gini. Gigil soalnya. Sekarang ada matahari sekarang. 1、2，哎呀！係啊。你着咗件衫應該仲有。係咯，點解可以唔會影到咁肥咧？冇啊，可能我叫翻調翻轉頭好啲啊！一樣啊，呢件仲冇嗰件咁平。靚，再影多張，影多張向前，嗰啲雪向咗側邊。哇，好快喎啲速度。係啊。咁樣一下15蚊。誒係喎，去到好遠嘅喎。去到好遠嘅喎，哇！去到嗰邊。
上去玩啊！嗰啲人嚟睇倒數啊！係啊，燒柴啊！點解係柴嚟啊？今晚嗰啲人睇倒數啊，好多人啊！係啊，直接叫人哋幫我影張相。佢係我老豆。係啊。你行啲啦，企呢度影。好凍，哇-10°，好凍隻手。應該係廁所我諗。我也好怕。佢都似香港。好多人喺路呢度啊，喺路邊呢度燒嗰啲柴。最後一晚啦，聽日返香港啦。結構量見てたら多いんですよ。本当結構今回攻めましたね。よかったですね。僕も出たかったです。私もちょっと誰もエントリーしなかったらやりたいなって思ったんですけど、結構皆さん参加していただきましたね。そうですね。はい、ちょっとすごい心配してたんですけど、皆さんも今回はちょっと5名だったんですけど、もし来年もやってみたいなっていう方はちょっと手を挙げていただければと思います。お、結構いる。あ、本当ですか？来年じゃどうでしょう。来年じゃあ、どうしようかな。おせち早食い対決。でも今回なんでこうやって早食い競争やってみようって思ったんですかね。何か思いがあるんですか。-10°，對啊！你雪就雪人啊！哦，你同你老豆講。いただいている方々にやっぱり参加していただいて盛り上げていただければと思います。来年が節目の年なんでね、何かもっと面白い企画ができればと思ってますね。10ミュートでいいですね。もしかしたら来年もあるかもしれないし、また。喺度烘火啊！啲人嚟睇煙花，唔係倒數啊！你睇呢啲有沿途都有呢啲火堆俾人哋取暖啊！聽日走啦，好唔捨得啊！超多人。嗰個台嗰度啊！我々は大正15年の泥流災害による大惨事をしのぎ、二度とこのような悲劇が繰り返されないこと、そして冬の季節に十勝岳が噴火しないことを記念するとともに、町民の幸せを願うため、上富良野町の町おこし事業の一環として、青年有志一同により北の大文字を行っている日の出山に灯す大の字の中心から5本の火が赤々と灯ることから、次の5つの願いを込めている。1つ、
町民の健康とご多幸を祈願する。一つ、十勝岳の安全を祈願する。一つ、農業の豊作を祈願する。一つ、商工業の発展を祈願する。一つ、若者が一体となり町の発展を祈願する。係喎，有人行上山明啊！治30年、三重県から北海道にやってきた私たちの先人たち。厳しい寒さと未開の大地に立ち向かい、夢と希望を胸に上富良野の街を切り開いていきました。この街には十勝岳という活火山との深い歴史があります。大正15年、十勝岳の大噴火で町は壊滅的な被害を受けました。そして我呢個睇唔到。遠個頭啊，得一點光嘅。都唔知咩字嚟嘅。咦？呢個大字嚟嘅喎。
私と挑ぜひご一緒にせーのの掛け声をお願いいたします。それでは皆さん準備はいいでしょうか。はい、いきますよ。せーの、おめでとうございます。さあ、こちらの中身のお酒につきましては、冒頭でもお話をさせていただきました通り、会場の皆様に振る舞うことはできませんので、ご了承をお願いいたします。明けましておめでとう、明けましておめでとう、明けましておめでとう。さて皆様、鏡開き無事完了いたしました。どうぞこちらの方にお越しくださいませ。ありがとうございます。さあ、景気よく鏡開きとなりました。それで皆様参りましょう。10秒前、9、8、7、6、5、4、3、2、1。新年明けましておめでとうございます。2026年の新たなる年を迎え、たった今天下人の手で300本の松明一本一本に思いを込めて点火していきます。小さな炎一つ一つがやがて大きな大という文字になり、この大きな炎とともに新年を祝いましょう。大地に人々の夢を刻み続ける上富良野。ふるさとの歴史は先人たちの苦労と努力の上に築き上げられた誇りと歴史でもありました。度重なる苦難を乗り越えて、ふるさと上富良野は限りない未来に向かって歩み続けているのです。明けましておめでとうございます。本当やな。今年もよろしくお願いします。このようにたくさんの皆様と共に新年を迎えることができ、大変嬉しく思っております。ありがとうございます。皆さん、今日オープニングイベント、今年は来場した皆さんをと一緒にやる体験型のイベントを企画しました。ちょっと時間余ったりもしましたけど、皆さん盛り上がっていただけたでしょうか。ありがとうございます。これからも楽しいイベントを考えていきたいと思いますので、今後ともよろしくお願いします。今日のこのイベントは上富良野町をはじめ関係団体、そして町内の事業所、個人の皆さんのご協力により、このようなイベントが開けたわけであります。この場を借りてお礼を申し上げます。皆さんありがとうございました。この後は皆さんお待ちかねの花火があります。大の字が小さくなってくる前に皆さんに花火をお届けしたいと思いますので、皆さんこの後もお楽しみください。ここに残しておきたいんだよ、この秘密を。
哇！散晒啦啲人，好水唔得。湖北嗰啲人散場一離開，好多人。天子走啦，返香港啦。今朝好好天氣，係咪有人嗌我啊？看出太陽啦，走啦，富良野，拜拜。啲魚塘都結晒冰。
車頂嗰啲就算啦。你鏟嗰啲路嗰度啊，關你架車嗰度啊？前面啊，前面啲路啊？啊，識得刮啊！有經驗啊！耕田啊！咁所以啲雪都話唔係好實嗰啲啊，係綿雪。唔係，嗰啲雪咧腍啊！係啊。你要唔要玩下？換嘢。隨時係最後一次噶咯喎，喺札幌掃雪。咪掃過咯，唔使。今日翻香港啦，最後一站啦，箱根牧場啦。箱根真係有啲傷心啊！離開北海道啦，又真係傷心啊！今日冇開放啊！今日啊，牧場冇開放啊，淨係喺門口咋，冇入去啊，唔俾入去啊！咦？嗰度有兩隻牛喎！超凍啊！我隻手都震啊！真係總係冰啊！開始融雪啦，-10度啊！而家去緊機場返香港啊！